マキシマムザ・イソフラボンさん、久しぶりにライブ見られて嬉しいです。バラエティの常識を覆すという森川葵さんとのコラボみたいです。ねえ、なんか、すごいよね、あの子。何でも成功させちゃうってね。俺とキャラが被ってるよね。女竹井壮みたいになってるけど。すごいよな、あの子。頭いいんだろうな、あの子。なんか、こうサイコロこうやって拾う、ああいうダイスなんとかみたいなやつも、こう、体のパーツの使い方が、うまいよね。本当に美しいから、彼女は多分、すごく頭の切れる女優さんですよ。なかなかいない、スポーツ選手でもあんなに、あの、流暢に体を動かす選手。才能に溢れてるね。なんかそういうのを鍛えたか、伸ばすきっかけが幼少期にあったんだろうかね。